バイトークファイル水曜日は島野彦さんです。今日はベトナムで加速する日の丸農業ですが、まあ今日本の農業技術でベトナムで野菜作りが全部盛んなんですよね。現地生産で技術を作りしてベーサイキングですね。それのために例えばイチゴなんかですね、農薬の使用量が多いと、香りだとか甘さとかですね、それが十分じゃないし、まあ、なんとなく怖いとかね、いうふうに思ってますね。これはまあ、ベトナムってだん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 所得が増えてきて、もうちょっと美味しいの食べたいよと、安全安心で美味しいの食べたいよという人たちがだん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 増えてきてるんですね。まあ、そういうところに、まあ、日本の農家がですね、うまく入り込み始めたということなんですね。2013年に人口に占める中間所得層が1300万人に増えましたというふうに言ったんですね。まあ、中間層が増えてくるとやっぱりいいものを食べたいという欲求がだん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 強くなってきて、まあ、それに対応する日本の技術というものが出始めているというわけですね。どんなものが出てるんですか？一つはイチゴですね。これモラクベトナムファーミングって言って、これ去年からちょうどこれおよそ700メートル先左方向に来た低農薬農家が実現した日本のイチゴフェチからですね、秋姫っていったものを栽培してて、ワンパックで大体700円、これベトナムだとですね、ベトナムのイチゴに比べて4倍だったんですよ。高いな。それでもね、市場に出るとあってはいいおよそ300メートル先、左方向です。例えばあの日本とベトナムで作った合弁会社のマウス、ワンパック左方向です。レタス高品質のレタス、新鮮で高品質のレタスを作って左方向です。で今主要なスーパー30社朝霧っていうブランドで出荷してると、はい、その他にメロン栽培とかですね、牛乳とか5キロ以上道なりです。いろんなところで幅広くなってるんですね。でそれでまあ現地ではですね、そういったここを分岐に加え守りまで幅広く進出して、上田通信では学校では野菜に冷凍加工の製造を現地で展示していると、小売りでは日本が現地で日本のブランドの産物の販売を定着しつつあるというような形で、まあ、相当ベトナムに日本の野菜が出ているということが分かってきたということなんですね。そのことが逆に今度はまた日本にですね、逆輸入されてるらしいんですよね。まあ、日本はまあ中国から野菜を、ね、盛んに輸入しているわけですけども、中国産の野菜に対しては日本の不信感がいろいろあるわけですね。それだったらベトナムの方がいいんじゃないかということで、ラーメン店なんかですね、ベトナムで作るネギとかですね、そういうものをすごく輸入していると。玉ねぎなんかも日本の外食チェーンがベトナムから輸入していると。でどうもベトナムっていうところは年間の平均気温が20度C ぐらいでですね、朝晩の寒暖差が激しいんですね。野菜や果物を栽培するには非常に条件がいいということらしいんですよね。まあ、こういうようなことも分かって、まあ、日本政府もベトナムでの農業生産を後押ししていこうという動きが非常に強まっているということのようですね。JICA なんかがベトナム政府と農業開発計画を策定していて、日本の資金援助でですね、農業団地を作ろうというようなこと、加工施設を作ろうというようなことを言ってて、まあ、日本の農業生産というのはベトナムでどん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 花を開いてきているという感じなんですね。日本人がベトナムに進出しているということもあるんですか？そういうことですね。でだからそれともう一つはベトナムと一緒になってやろうということなんですね。そうするとちょっと心配なのは、いや日本の農業また工業と同じようにどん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 空洞化しちゃうじゃないかという側面もあるわけですけれども、まあそういうことを考えて日本の農業もある程度外に開くようにするとかですね、もうアジアはもうホームランだという発想を持つように日本の農家もしていった方がいいんじゃないかなという感じがしますよね。はいはい、今農家はね結構その揺れてますよね。TPP がどういう影響を与えるかそうです、ね、いうこともあるし、そうです、ね、だからなんか日本の農業をただ守るというだけじゃなくて、日本の農業が出てってね、そして市場を増やすと
いうような発想を持つ一つのきっかけにもなるんじゃないのかなと、ベトナムを突破口にしてですね、そういうことを考えていいんじゃないかなっていう感じがしますよね。これは作りだけじゃなくて流通もやっぱりあるし、そう、加工もあるし、加工もあるし、結構幅は広いですよね。ですよね。だから日本が出ていくのは工業製品だけじゃなくて、農業製品だって十分出ていくと、はい、まあ、フランスだったらドイツだとかアメリカなんか農業製品が大輸出国ですよね。オーストラリアもそうですけど、はい、日本もそうなっていいんじゃないかなという感じがしますけどね。そうですね。今日はベトナムで加速する日本の農業の話で、島田俊彦さんでした。ありがとうございました。なりました。話題のアンテナ、日本全国8時です。おはようございます。森田健吾です。遠藤康子です。水曜日のゲストはお天気キャスター、森田正和さんです。おはようございます。おはようございます。今日は最初に、ドイツの飛行機が墜落したという映像の情報なんですが、はい、あのアルプス山沿い山脈沿いに落ちたということなんですが、天気は関係あるのかと、はい、昨日から私どもにもいくつか問い合わせがあったんですが、はい、その後見ると上空1万メートル以上まで達してるんですね、つまり安定飛行まで到達してた時、そうですね。あと低気圧はスペイン付近にあったんですが、その低気圧自体はそんな強いものじゃなかったんですね、はい、そうすると天気の可能性は低いと思いますね。穏やかだったと、はい、いうね、現地からの報告もありますから。なぜかというと対流圏が一番空気っていうのは荒れ模様になるんですね、はい、でその対流圏は1万数千メートル以上になってくるとだんだん安定するんですね。だから1万メートル以上に飛行機が出る場合は、はい、ほとんど天気の影響は受けない、考えにくいというか、逆に言うと偏西風のようなものに乗ってるだけみたいな感じだと思います。一体なぜこういうね、事故につながったかという原因がまだ分かりませんけども、天気からはなかなか考えにくいというと思いますけどね、はい。さて、今日は桜の開花についてなんですが、桜の開花がね、話題になってますが、はい、森田さん、はい、先週森田さんはこの番組で何と言っていましたかね。23日で開花すると、東京は。東京は。で、結果はどうだったんですか、ね、23日に開花いたしました。ピタッ、ピタッ。来たね。で、私はね、でも今日履いたかったんですが、履いたかった、はい、実は先週の放送の後に、私ウェザーマップ社としては、気温が急に上がってくるから、はい、1日早めて22日の自由に咲くってことにしようよってことになって、なったの、変えちゃったんですよ。変えちゃったの、ホームページ上は。いや、このラジオでお聞きになってその後何も情報がない方は森田さんだったねとかね、僕よく放送も思ってたよ。いろんな方からそう声かけられて、変えちゃったの、その後に私に変えてないそうね、さっきのことでね、ジタバタして、ジタバタして、いや、もう要するに私に変えちゃったんですよ。だいたい3日前とか1日前に変えちゃいかんですよ。そう、普通の人は参考にもならないですから、もう1週間前でしたらそれでおしまいみたいな。そうですよやっぱり記憶が上がるから、いや、僕はね、いやー、さすが森田さん当てたなと思って、そう思いましたよ。今日はもう小肌膨らまして大変だろうと思ってたら、なんでそんなことやってたの。でも皆さんから今日褒められて差し返しみたいな、はあはあ、いや、もう僕は褒めてそんな姑息なことやつ残念だったね。まあ、とりあえずおさらいしていきますとこれまでに桜が開花したところは21日土曜日に鹿児島、熊本、名古屋、まあ、先週土曜日ですね、ここが初めて開花ですね。これも佐賀、福岡、静岡が咲きました、はい、さらに23日の月曜日、和歌山、横浜、東京、岐阜、で昨日が高松、はい、ということで大体東日本から西の太平洋を中心に開花は行われているのか、
およそ300メートル先、右方向です。森田さん、桜の開花予想23日的中しましたよ。よかったですね。私は森田さんの予報を一番知ってますからね。実際の交通規制や道幅に注意して走行してください。それなのに裏切り者が。ああ、そういうこともありますよね。ありませんよ。この桜の開花、今回は桜の開花に異変があるんじゃないかと。異変が、どういうことか、まあ、お分かりだと思うんですが、毎年毎年早くなってしまいます、ね、この先、実際の交通規制や道幅に注意して走行してください。近くで早いですね、あの昔の変異ですか、ね、はい、でちょっとまとめますと、例えば10年ぐらい前は23日、今が23日ですか。およそ